こんにちは。気持ちいい。観覧車を作りました。高速で回転する観覧車はどのくらい怖いのでしょうか。直径約30メートルの観覧車を作成。ゴンドラの重さは 650kg。ゴンドラには若干の空気抵抗を加えます。完成。まずは普通の速さ、15分で一周します。スピードを上げていこう。うわあ。落ちなかった。遠心力で落ちない。身動きは取れないね。これ以上スピードを上げても同じ状態になった。突然回転を止めてみる。突然回転を逆にする。ぶは。おえ。結果、体への負担を考えなかったら、速すぎない方が怖いかも。それでは、ご視聴ありがとうございました。